自然農会の方の副会長の皆さん、おはようございます。おはようございます。今日は会長ちょっと所用で来られませんので、私は楠口と言います。まあ風香る5月と言いますけども、随分いい香りがします。皆さんの香りかもしれません。新緑も眩しいですし、こんないいお天気ですので、存分に心身ともにリフレッシュしていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっとですね、今日の参加者名簿どこさえ行ったかな。はい、これ今日の参加者はこれに名前書いてもらいたいと思います。書いてない人は書いてください。今これそれで音も自然の会の会員以外の人はちょっと住所も書いてもらいたいということで、まだ書いてない人、何になったか、まあ33人、書いてない人いない、はい、それから今日の資料、全部いったかな、33人だったかな、はい、資料はない人はいませんね。それでは、佐藤恒夫さん、佐藤さん、はい、今日のまず回るポイントとかなんかちょっと、おはようございます。おはようございます。今日まあ書かれるあれということで、誰かなんだろうなんて思うんですけど、今日のこの回る順序ですけども、今が中華植物、中華植物ということですけども、まあいい題材だと思います。今中華植物ということで言えばいろいろあります。一番目につくのが黒松とか赤松の松類はもうほとんど枯れてしまいました。ということで、まず観察コースですけども、一番音も沼遊園地から中包みというのはそこにある包みです。それを回って今度この農道をこう行って、布ざらし沼ってあります。片織姫が布をさらしたというところですけど、そこにですね、五つ橋輪があることになってますので、これを皆さんにお見せできればいいかなと思っています。それからこうまっすぐ行くと西海の方から来る道路を渡って、あそこは危ないんですけども、気をつけてください。上から来る車はなかなか見づらいので、渡るとき最新の注意でやってください。それから農作業を、まあ、田植え三例でして、農家の人の皆さんの車がだいぶ出てます。それでここもみんな走る場合もありますので、ここ狭いのでちょっと寄るにも寄れないようなところがありますので、ちょっとその辺を気を使ってやってもらいたいんです。それからそこをまず医師会のところ道路を渡っていくと、新田沢堤という3番目です。そこのところに本当はカツツバタが咲いてるんですけども、この間の下見ではちょっとまだ早いかな、もうちょっと早いかなって感じですけど、うまくいけばその辺で早いのは見られるかもしれませんので、楽しみ。それからそこでですね、タンポポが、西洋タンポポでない伊豆タンポポがちょっと群生してるとこありますので、そこに行くから今度雑木林の散策、そこの沼を過ぎるとちょっと登ります。坂を登っていって、
まあいろいろ連月続いとか、ネオイスミレって4番目ですけども、ネオイスミレってなってますけども、ネオイタツツボスミレです。これちょっと頭の中でも、それからその次ムシャリンドウってなってますけども、これムシャリンドウじゃなくて袖リンドウです。おともいのところに出ました。で、おともいから今度道路を伝って医師会病院側の方へ行って、今度はこちらに入ってくるんだ。で、こう上を切って、あの5番目、ツツジゾーン。ツツジゾーン、今あの花は真っ盛りだと思いますので、楽しんでもらえると思います。